はい、皆さんこんにちは。今日はヤフー中国にあった質問に答えていきたいと思います。ジム服がベストとスカートです。下に襟付きのシャツ着てます。暑いのでベストを脱ぐのはマナー違反なのでしょうか。シャツのカタログにはよくありますが、ということなんですけど、まあ会社でね、制服としてジム服をベストスカート着てるということなんで、まあ、制服がねベストスカートということなので、まあ、そこをこう脱いでしまうとですね、ちょっとこう制服ではなくなってしまうというので、まあ、会社の規約がおそらくあると思うんで、それは会社の方で確認していただければ、まあ、暑ければねもう脱ぐしかないよって話であれば、脱いでいいよってことであれば脱いでいいと思うんですけども、まあ、マナーというよりも会社のルールに従っていただければいいんじゃないかなと思います。まあ、シャツとね白いブラウスとスカートっていう制服もあったりすると思いますんで、そこは会社の方でちょっと確認していただければいいと思います。